アントン・オリバーアントン・オリバーは、ニュージーランド出身の元ラグビー選手。元、ラグビーニュージーランド代表。現役時代のポジションはフカー。インバー・カーギル出身。マルボロ・ボーイズ・カレッジ卒業。オタゴ大学卒業。学生時代は、同じ大学で学んでいたトニー・ブラウン、サイモン・メイリングラと共同生活を送る。ラグビーニュージーランド高等学校代表。 ラグビー U-19,U-21 代表を歴任。NPC マルボロを経て、オタゴに所属。1996年から2007年まで、スーパー14ハイランダーズに所属。オタゴで85キャップ、ハイランダーズで127キャップ。1996年に、ラグビーニュージーランド代表に初選出され、 国際試合初出場は1997年6月14日、開催の対フィジー戦。ショーン・フィッツ・パトリックの公認ポジションを務める。オールブラックス通算59キャップ、3トライ、15得点。2001年にオールブラックスキャプテンに任命され、キャプテンとしてチームを10試合率いる。父のフランクもオールブラックスキャプテンを務めたため、オールブラックス初の親子キャプテンが誕生。 しかし、オリバーのキャプテンシーは、賛否両論を招き、ジョン・ミッチェルヘッドコーチの下では、代表選考から外れる。2002年は、怪我で離脱。2003年以降は、代表に復帰し2007年に代表から引退した。2007年から2008年シーズンは、フランスのトゥーロンへ移籍。2008年シーズンを最後に、現役生活からの引退を表明。 現役引退後はイングランドへ渡り、オックスフォード大学で理学修士号の取得を目指し、ウォスターカレッジへ進学。2008年のザワーシティマッチにオックスフォード大学所属学生として出場した。オックスフォード大学で理学修士の学位を取得後、2010年8月からロンドンのリスク分析会社へ就職し営業部長に就任。学位は小学士、体育学士、 理学修士、ありがとうございます。